生姜の長期保存方法をご紹介いたします。こんにちは、里山日記です。生姜を買っても少ししか使わず、冷蔵庫で干からびたり、カビて使えなくなったりしませんか？ご紹介する長期保存方法を知ると、生姜を無駄にすることがなくなり、使いたい時にすぐ使えるので、かなり役立つと思います。10ヶ月保存している生姜がありますのでご覧ください。2021年9月27日に作ったものです。今日は2022年7月27日なのでちょうど10ヶ月経ちました。保存期間は6ヶ月間が目安と聞いていましたが、10ヶ月経ってもまだまだ美味しく使えています。香りは少しマイルドになっています。こちらは2ヶ月半前に作ったものです。これと10ヶ月前のものを比べようと思います。10ヶ月前のものは少し色が変わっていますね。少しずつ味も色も落ちていくので、やはり新鮮なうちに使い切るのがおすすめです。それでは作り方をご紹介します。用意するものは生姜、すりおろし器、プラスチック、金属製どちらでも OK です。消毒した保存容器。消毒が不十分だと失敗の原因になります。生姜を水で洗います。皮は残し、切り口や傷んでいる部分を取り除きます。皮の下に香りや栄養成分が多くあるので、できるだけ皮を残すようにしています。キッチンペーパーなどで水気を拭き取ります。水分は残さないように拭き取りましょう。すりおろして長期保存します。生姜をすりおろします。生姜を瓶に入れます。汁ごと入れるのがポイントです。まだ瓶がいっぱいになっていないので、追加ですりおろして入れていきます。なぜ瓶のいっぱいまで入れるかというと、生姜の量が少ないと隙間ができてしまい、空気に触れて酸化しやすくなり失敗するからです。瓶のいっぱい入れました。空気を遮断するようにラップで覆います。なぜ空気を遮断するかというと、空気を遮断することで乳酸菌などの発酵菌が優位に働き、発酵が促進されやすくなるからです。そして蓋をして冷蔵庫に2週間保管します。2週間の間は絶対に蓋を開けないでください。失敗の原因になります。2週間後にラップを取り、そのまま冷蔵庫で保管します。ラップを取った後から使えます。作り方本当に簡単でびっくりされるでしょう。なぜこれだけで長期保存できるのかを説明します。生姜が長期で保存できるのは発酵の力によるものです。発酵菌と腐敗菌では発酵菌の方が強く、発酵菌が増殖している場所では腐敗菌が入り込む余地がなくなります。これを菌の拮抗作用というそうです。作って2週間蓋を開けないことで腐敗菌が不活性化し、
発酵菌が優位に働くのです。菌の拮抗作用により発酵菌が優位であるために長持ちするので、一度作った発酵生姜に継ぎ足しを入れるのは NG です。別の瓶に新しく作りましょう。また発酵すると乳酸菌などの善玉菌が増加するので、免疫力アップなどの効果が期待できます。しかし乳酸菌は70から75度で死滅するので、乳酸菌を摂取したい方は温度に注意が必要です。このようにそこに白いものがたまることがあります。これはカビではなく檻なので、食べても大丈夫です。もし瓶の縁や蓋に黒いカビがついてしまった場合は残念ですが捨ててください。瓶の口周りや壁面に生姜が残っていると傷みやすくなるので残さないようにしましょう。またピンク色に変色する場合があります。空気で酸化している状態で腐ってはいません。瓶のいっぱいまで入れて作っていない場合に酸化しやすくなり発生することがあります。ピンク色に変色した部分を取り除き使っても OK です。ご視聴いただきありがとうございました。いいねボタンを押していただいたり、チャンネル登録をしていただけると励みになります。